踏切123。一つ目、西武鉄道4万系。二つ目、西武鉄道3万系。踏切の音が鳴り始めたらみんなは渡らないでね。三つ目、西武鉄道3万系。四つ目、西武鉄道4万系。五つ目、西武鉄道3万系。6個目、西武鉄道6000系。7個目、西武鉄道3万系。踏切警報音が鳴ったら慌てて渡ろうとせずに電車が通り過ぎるのを待ってから渡ってね。8個目、西武鉄道6000系。
9個目。西武鉄道3万系。10個目。西武鉄道6000系。11個目。西武鉄道4万系。12個目。西武鉄道3万系。動画を見てくれてありがとう。また見てね。